うも、ロードシルクチャンネル、シルクロードでございます。今回のはですね、皆様本当にありがとうございますといった動画でしょうか。あのね、最近僕の家にいろんなものがプレゼントで届きます。その中でもですね、これはマジかと、僕のガチで欲しいものとかもみんなどこで知ってるんだっていうぐらい、裏の掲示板とかで俺の好きなもの回ってんのかな。ありがとうございます。まあ本当、実を言うとね、いろんなあのリアルに会った方からとかももらったりしてるんですけど、早速見せても大丈夫ですかね。こちらを今日はね、皆さんに紹介したい。まずこのジャンプをご覧ください。決戦超クライマックスって書いてあって、これ1991年の週刊少年ジャンプなんですよ。これすごくない？これ何がすごいのといったところだと思うんですよね。別に週刊少年ジャンプ今でも出てますし、普通にコンビニ行きゃ買えるじゃないかとね。これ違うんすよ。これ何のシーンが入ってるかと、当時の連載されてる漫画読みますか。まあちょっと見せることはできないんでね、何がやってるかっていうのをね、お教えしましょう。まず、悠々白書。先駆け男塾。まあ、こっち亀。この当時からやってますね。ジョジョの奇妙な冒険もやってます。シティハンター。珍遊記もやってるね。太郎という会の仲間ですね。大の大冒険。まだジャンプで連載されてます。ろくでなしブルース。うん、これもね、青春ですね。スラムダンクも、これやってます。ちなみにね、スラムダンクの、どこのシーンやってるか、ちょっと見てみようか。はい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 。陵南高校との、練習試合です。これ何がすごいかと、このジャンプ、あのドラゴンボールの名シーンが載ってるジャンプです。ドラゴンボールで名シーンってむちゃくちゃあるんですよ。僕が好きなところはですね、ベジータ VS、まあ、悟空。やっぱドラゴンボールといったら僕らの親の世代ですら知っている、まあ、てか親の世代のが世代なんですけど、みんな知ってる名シーンあるんですよ。それがですね、フリーザっていう悪のカリスマがいるんですよ。そのフリーザってやつがものすごい悪で、ちょっとボコボコにされるんですよね。その時に、あー、フリーザやった、倒したと思ったら、のそって出てくるんですよ。フリーザだーって、悟空の仲間たち全員気づくんですよ。そしたら、もう全員、もう、潰す気で、一人一人、殺していくんですよ。ピッコロさんの胸打ち抜いたり、で、そして、クリリンっていうね、あの、悟空と幼少期から一緒に切磋琢磨修行していた、亀仙流の道着をもらったツルッパゲがいるんですよ。その、クリリンがですよ、フリーザに、やられるんですよ。ガーッつって、ふんってやると、クリリンが上空に浮かび上がって、もう悟空が、フリーザやめろーって言って、悟空ーってクリリンって爆発するんですよ。バーッで、悟空ぶち切れるわけなんですよ。でね、フリーザが、お前もまあコッパみじんにしてやるよ、みたいな。あの地球人のようにな、って言っちゃうんですよ。それで昔からの友達の悟空ぶち切れるんですよ。そこで名シーン、あの地球人のように、クリリンのことか、クリリンのことかーって言って、初めてスーパーサイヤ人になるんですよ。そのシーンここ入ってるっていう、激アツのジャンプなんですよ。で、これね、ちょっと見せられないんで、あれなんですけど、スーパーサイヤ人になった後のブチ切れ方で、このシーンをジャンプで見れるのってめちゃくちゃ貴重なんよ。で、これでね、ドラゴンボールの力を使って、まあ、いろいろと起こりますよと。こっからフリーザを倒しますよ。最終局面ですよっていうシーンが載ってるジャンプです。これがね、家にあるんですよ、これ。でね、今日はまだあと、まあ、2個ほど紹介したいやつがあるんですよ。2個じゃねえな、3個だな。このジャンプです。これなんだかわかります？スラムダンクがね、まあ、表紙になってると思うんですけど、まずね、これね、このジャンプのヤバさ、あのスラムダンク最終巻が載ってます。最終話だね。スラムダンクの最終回がこのジャンプに載ってます。これのね、衝撃的なところ、まあ、何個かあるんですけど、まあ、僕ね、あの、スラムダンク大好きなんですけど、気づいたことが何個かって。このジャンプ、俺の中ですごいこう、ヒントというか、いろんな気づきがあったんですよ。これ、スラムダンクの最終回が書かれてるわけなんですよ。要するに、湘北 VS 山王戦です。何がこの最終回でいいって、本当に全部詰まってるんだけど、まあ、山王工業ってむちゃくちゃ強い高校があるのよ。もう、ここしか全国優勝ねえって言われてるバスケットチームなんだけど、そこに、この、まあ、湘北っていう主人公を率いる、まあ、5人の問題児、まあ、1人は問題児じゃないんだけど、赤木武則っていうね、他の4人がもう激問題児なんですよ。で、この5人で、その山王をひっくり返すっていう、そういう物語が最後の方に詰まってるんですけど、で、すごいのが、スラムダンク読んだことある人ならわかるんだけど、しかも、白は読んでないけど、先に言っちゃうわ。ごめんね。先にちょっと言わざるを得ないから、この漫画。花道とルカワっていう、犬猿の仲がいるんですよ。一年同士で、で、主人公の桜木花道。で、主人公と同格ぐらいの光がある、ルカワ。その二人ずっといがみ合いながらも、まあ、一緒にね、チームとしてやってきて、試合してきたんですけど、最後の最後で、ルカワと花道がコンビプレーするんですよ。
それで勝つんですよね、三王に。その後、全員将軍がはぁ、はぁ、はぁって疲れ切って、あの花道とルカワが近寄ってってこう、目を見るんですよ。その次の見開き1ページパッてやると、ルカワと花道が初めてハイタッチするんですよ。バーン、その瞬間、これカラーで乗ってるんですよ。そこのジャンプなの、これ。でね、えげつないのはですね、最近劇場版のあのスラムダンク、ザ・ファーストって書かれてるんですよ。で、みんなね、僕もいろんな友達と喋ってきたんですけど、みんな言ってることがあってですね、ファーストってことは、これ次の次回作出んだね。だから、今回の話って結構断片的な劇場版になっちゃうんじゃないの。僕、思ってることがあって、劇場版スラムダンクやる場所、多分三能線なんですよ、僕の予想ね。あ、これあくまで予想です。なんでかっていうとですね、あ、これ漫画見てるだけの人は多分わからない、このジャンプを持ってるとわかるって僕は思ってます。なんでかっていうとですね、このジャンプ、スラムダンクの最終回が載ってるわけなんですよ。で、最終回ってスラムダンクどうなるかっていうと、あの桜木くんが三能線で怪我するんですよ、背中で。選手生命このままだと絶たれるかもしれないって言われて、まあ試合でむちゃくちゃ頑張って勝って、その後の話がちょっとこう書かれてるわけなんですけど、その後ね、桜木くんリハビリしてるんですよ。今日のリハビリはこの間よりあのすごく辛いわよって言われて、耐えれるって言われて、で花道が誰に言ってんだと。で、花道くんがいつも口にしてた言葉があるんですよ、天才ですからって言って漫画が終わるんですよ。そこのシーンで単行本は終わってる。で、ジャンプもそこで終わってるんですけど、注目すべきポイントはですね、天才ですからと言った花道の左下のところにですね、こう書かれてるんですよ。第1部巻第1部って書かれてるんですよ。これジャンプ持ってる人しか多分わかんないんですよ。漫画だと多分ね、第1部って書かれてないから。この第1部巻っていうのを見て僕ハッとしたんですよ。あ、ファーストってことは映画はここまでやるんだ思ったんですよね。アニメがですね、今の終わってる場所で言うと、スラムダンクのアニメは新幹線のシーンで終わってるんですよ。海南大付属っていうところがあって、そこがね、まあ、むちゃくちゃ神奈川でも強いチームだったんですけど、そこと湘北が全国に出るんですよ。で、その2チームで、全国に行くために新幹線に乗るっていうシーンでアニメは終わってるんですよね。豊玉と三能線があるんですよ。そう、絶対的にこの三能線映画でやると、そこで思ったんですよ。第1部完で、これ見れるのはジャンプ見た人じゃないかな。劇場版は僕はスラムダンクの三の線だと思ってます。このジャンプにこう書かれてて、天才ですから第1部巻右にですね、再会の日まで天才の勝負は終わらない、絶対三の線でしょってこれを見て僕思ったっていう、これジャンプじゃないとあのファーストの意味には気づけないんじゃないかっていうお話です。もうこんなに熱弁しといてね、あのセカンドやりますって言ったら笑っちゃうんだけどまあ可能性はあるよ、全然可能性はあるけど、僕は今の見立てではザ・ファーストはこの第1部巻のことを言ってるんだと思って、うわ超見たくなってきた映画。このジャンプにはね、その最終回が載ってるんで僕は気づきましたという、そういう話です。で、これ実はね、もらったんですよね。で、これ、こっちですね。このジャンプ、スラムダンク連載したとこです。新連載スラムダンクが載っているジャンプでございます。まず、昔のジャンプ売ってる店ってあるんですよ。まずこのジャンプない。けどこれね、実は視聴者さんから送られてきたんですよ。そんなことある？もう家に飾らせてもらってるんですけど、今、スラムダンクの新連載の頃のジャンプ、買うとこで買ったらよ、10万ぐらいするんですよ、これ。この一冊でだよ。しかも値段書いてある。190円だからね。決めるぜ、ダンク。ぶち込め青春って書いてあって。スラムダンク、関東31ページカラーって書いてあるんですよね。この時が1990年です。まだ僕生まれてないですからね。これはさっき最終回だったんですけど、もう連載当初なんで、要は第1話が載ってます。恋は脇道。男は花道、こんな男を待ってたぜ。ここからね、伝説の漫画スラムダンクが、まあ、スタートしていくわけです。初めて花道がね、バスケットボールに触れて、で、あのリングの真ん中に思いっきり叩き込んでねっつって、スラムダンクっていうのよって言って、ジャンプしてトーって言って、あのバックボード、あのバスケットボールのバックボードに顔面ぶつけるっていうシーンがここには載ってるんですけど、すごいよ。ここから始まったスラムダンクストーリー、すげえぞ、愛を込めたスラムダンク、男桜木花道、波乱の高校生活に突入だと書かれてます。ジャンプって後ろに作者の言葉が載ってるんですよ。見てみましょうか。ちなみにね、僕葛飾区の観光大使をやらせていただいてるんで、ちょっとこち亀の秋元さんのセリフ探してみますか。秋元さん、ちなみにこち亀やってますね、この時。あ、ありました。我がプロは現在遅い夏休みに入っています。のんびりと休養してエネルギー再充電って書いてありますね。気になるスラムダンク、ちょっと見てみますか。井上雄彦さんの
ずっと以前から温めていた作品です。みんなの感想を待ってます。応援よろしくと。だからこの時井上雄彦さんはこれは絶対に売れるって思ってたんだろうね。しかもこの当時何がすごいかって、バスケットボールってそんな流行ってなかったんですよ。このスラムダンクが連載したことによってバスケットボール人口が増えたんですよ。そのぐらい影響を及ぼしてる漫画なんですよこれ。僕も実際スラムダンクを見ている兄貴を見て始めたんで、もうスラムダンクを見たと言っても過言ではないですよね。それで始めたんですよ。スラムダンクってそれほど影響を与えた漫画なんですよね。まあ、だからこのぐらい影響を与えるって思ってたんだろうな。ちなみにちょっと最終巻の方、最終回があるジャンプの方の井上雄彦さんのセリフ見てみましょうか。最後にはこう書かれてます。バスケットその他いろいろ勉強しようと思います。また会いましょう、さようなら。あっさりー、あっさりー。最終回よ、この大人気漫画の最終回にこれだけっていう。あっさりしてんね。めちゃめちゃあっさりしてる。ちなみにこち亀の秋元さんこう言ってます。我が家の2匹の亀は暖かくなると動きが活発になり、外に出すと 100m ダッシュをします。なんだこの話。まあちょっと秋元さんっぽいね。いやだからね、今回はちょっとこれはすごいだろっていうジャンプ、まだ実はねうちに古いジャンプあるんですよ。まだあるんですけど、まあ、結構紹介させていただきました、この3冊ね。最後にこれを見せたいと思います。こちらでございます。なんとワンピース新連載のジャンプでございます。こちらもすごいよ。これももう十何万します。ワンピースの第1話が載っているまあジャンプですね。超レアものです。この2個、もうこの2個だけで相当レア、めちゃくちゃレアです。このジャンプもう同等ぐらいの価値があるって言われてる今。いやこのジャンプがすごい。これね、あの神木さんっていう、まあ、あのワンピースマニアの方がいるんですよ。あのワンピースのことを知りすぎていて、あの99人の壁とかの、まあ、出てるっていう、まあ、ワンピースマニアの方、ワンピースの考察とかワンピースについてのことだったりっていうのを勉強してる人、まあ、気になってる人はね絶対神木さん知ってるんですけど、の神木さんからいただきました。でこれねめっちゃ嬉しいのが、まあ、ここはね広告だから見せていいと思うんですけど、このジャンプの俺の嬉しい点、このジャンプマジでめちゃくちゃ嬉しかった点が、ワンピースもそうなんですけど、スラムダンクほら書かれてるんですよ。これこれアレフっていう、まあ、洗顔ウォーターとスラムダンクのコラボの、まあ、やつなんですけど、これねあの当時の俺あの CM とかも覚えてるんですよ。なんかバスケットボールにポシャーンって落ちてなんかこう花道が出てきたりっていうなんか CM があったんですよ。色がねついてないやつ、全部ねあのペンで書かれたような感じのやつなんですけど、その CM も僕覚えてるぐらいこれ覚えてるんですけど、知ってるんですけど、ただこのスラムダンクのこの資生堂さんとのこのアレフっていうやつとのコラボの1枚の絵、これがあってかつワンピースの最初なんですよ。これがもう欲しくてたまんなかったけど、神木さんが、ね、くれたんですよ。これこれすごいよマジで。この時のジャンプ、世はまさに大海賊時代のシーン。だからまだルフィが今では海賊王になる男って言われたり、麦わらのルフィって言われたり、まあ、最悪の世代とかって言われたりするじゃないですか今ルフィってね。この時なんて呼ばれてたかなんですけど、覚えてる人は覚えてる、村の少年って言われてました。まだ村の少年の時期のルフィです。すごい。だからシャンクスと初めて会ったここではね。いやこれすごいよマジで。この1話もね今すごく考察されてますけど、ここにね第1話が載ってるわけなんですよ。うわー、まあ、第1話ねどこまでかっていうと、まあ、あの山賊がいて、その山賊をボコボコにし、金塊の主が出てきて、シャンクスが腕を食われ、その後、まあ俺も一緒に連れてけなんて言わねえよっつって、俺は後々一人で海出るんだっつって、ルフィが一人で海出るんですよ。で海賊王になってやるっつって、ほう俺たちを超えるかってシャンクスが言って、この帽子をお前に預けるって言って麦わらのルフィ誕生というところなんですけど、で10年鍛えた俺の技を見ろっつって、金塊の主がねまた出てくるんですよ。あのシャンクスの腕を奪ったでゴムゴムのピストルっつってぶっ飛ばすっていう、そのシーンが書かれてます。で俺は海賊王になるで終わり。すごくない？その伝説的漫画の始めが載ってる。ちなみにこれね
伝説の漫画もう一個載ってますね、あの遊戯王です。またこの後ろ読みましょうか。ここの、後ろではね、まあ、ワンピースの作者さん、私もねお会いしたことがあるんですけど、小田栄一郎さん、こんなこと言ってます。中学生の時ジャンプで海賊漫画を描くと決めた。残念な史実は無視して楽しい海賊たちを描きます。夏だし。でもジャンプってなんで海賊マークなんだろう、なんでって言ってます。海賊ってどっちかっていうと残忍なイメージがあると思うんですけど、その残忍なイメージじゃなくて、ただただ飲んで楽しい海賊っていう、でバトル漫画を描きたいということをここでおっしゃっているという、っていう今日は激レアジャンプたちの、紹介でございました。考察とかさ、ジャンプの漫画とか見てる人は多分みんな盛り上がってるんじゃないかな。もう最高よ。だからこの僕が今日推したいところで言うと、あのザ・ファースト、あのスラムダンク言ってましたけど、それは絶対第一部完ってここで言ってるぐらいなんで、三能戦まで描くであろうっていう俺の予想ね。とどっかで話したんだけど、まあ、このね、あの第一話見てもらえば分かるんだけど、風車村のバーにあれがいるんですよ。赤髪海賊団がいるんですけど、その中でですね、まあ、みんなが飲んでるシーンで手前に映ってる赤髪海賊団の中の一人がいるんですけど、そいつここにスペードマークかかってたんですよ。このスペードマーク何なんだろうなと僕思ってたんですけど、このスペードマーク僕いろいろと調べはしたんですけど、スペードって貴族とか、まあ、戦士、剣士みたいな意味があるらしいですよね。なのでこの時からシャンクスは貴族であり剣士っていうのをもう示唆していたんじゃないかっていう説が僕これ見て思ったんですよ。俺これ合ってる、いやでもどうだろう、小田さんってミスリードあるからちょっと分かんないんですけど、しかもね、結構ハートの海賊団とか、なんかドン・キホーテファミリー の, トランプのスートのやつとかいろいろと出てくるから、ミスリードかもしれないですけど、多分ここで示唆してたんじゃないかなって思います。でしかもね、いろんな考察を多分見てる人なら分かると思うけど、ヒグマっていう山賊が来るんですけど、800万ベリーの賞金首なんですよ。でそれって何の800万なのって言ったら、まあ、嘘800って、だからシャンクスのことをね言ってるんじゃなくて、ゴムゴムの実のことを嘘800って言ってるんじゃないかとか、いろんなね、まあ、ゴムゴムの実のことはね、単行本を追ってる人だったら絶対分かると思うし、ジャンプ見てればまあ絶対分かるんだけど、まあ、いろいろとね不思議があるんですけど、まあ本当にいろんなね考察が今あるし、まあ僕も僕なりに考えたことあるんですけど、まあ僕が今合ってるんじゃないかなと思ってるのは、スラムダンクの最終回が載ってるジャンプ、1996年にまあ出されたやつ、ここに第一部巻って書かれてるから、その第一部っていうのはザ・ファースト、つまり映画では三能戦やるんじゃないかという、まあ僕の考えでございました。はい、ということでね、皆さんも激レアのジャンプとか集めてる方はまあ多分いると思うんですけど、まあ僕も集めてます。でね、今まあ見つけたら買おうかなと思ってるのは、ブリーチの最初、あとナルト、こっち亀の一番最初のねジャンプを集めたいなと思っておりますのでね、まあ集まったら飾るかね、ジャンプ置きみたいなのを作ろうかな、こういうのね。これも今そのままで今ねこうやって飾ってあるんだけど、これもなんかね、あ、でもいや綺麗にこう梱包というかさ、こうフィルムとか貼りたいなと思ったけど、中見れないのもやだな。こういうのはやっぱ中めくってこそじゃん。まあ、このままここどうしよう。この汚いのもいいわ、逆に。っていう伝説のジャンプたちのご紹介でございました。それでは。